今日はね、先日ちょっと岡山に行ってきたんですけども、たまたまそのアウトドアショップを見つけたんで、ちょっとそこに寄ってきました。で、今までねずーっとグリルを探してたんですよね。そのグリルっていうのも、うちずっとその炭火焼きなんてしてなかったんで、なんか炭火できるので簡単に組み立てれて重たくなくて、スムーズにこう撤収もできてっていうような、焚き火台っていうかですね、炭火でこう肉が焼けるようなグリルはないかなっていうことで、探したんですけども、いいやつをちょっと見つけちゃいましたね。今日はねそのねご紹介と、その前にそのお店で、たまたま見つけたものなんでね、ちょっと紹介したいなと思います。要はそのキャンプ僕もやるんで、その道具といいますか、その辺のものをねちょっとご紹介してみたいなと思います。それではね行ってみましょうか。でまずね僕はすごくその先日の白熊会で仲良くおしゃべりさせてもらった、ネイチャートーンさんねの、ネイチャートーンさんのあれは買えなかったんですけど、これはつけとかないあかんやろっていうようなねものを見つけてましたんで、ちょっとご紹介したいなと思います。じゃん、ネイチャートーンさんのステッカーであります。エディ店長のステッカーかな。エディ店長のデザインなのかわかんないです。これはねぜひね僕ね車に貼ってね、今後またキャンプ行くときはね、楽しみたいと思ってます。それからね普通なかなかネット上ではねどこでも売ってるんですけどね、僕はペトロの、ランタン使ってるんですけども、ケロシンランタンね、そのマントルって結構その僕の地元じゃ売ってるとこないんですよね。でとりあえずちょっと買っとこうかなと思ってですね、ちょっと数枚買いました。でそのペトロの、マントル結構大きいんですよ。これがこう綺麗に、火が灯るとですねすごく明るくなると。普段は、あれを使ってます。コールマンの11番ナンバー11、あれだと、ワンマントで、2つ入ってるんですごいお得なんですけどね。でも、せっかくそのお店行ってペトロのマントル見つけたんでちょっと買っちゃいました。こういう感じのものですね。ペトロマックスの、ケロシンランタン用のマントル、これがあればねなかなかその普通には買えないんですけど、もうせっかくあったんでねちょっと何枚か買いました。これ見てください。ちょっとわかるかな。結構大きいんですよ。なんていうんだ、かなりでかい。で大王マントルなんかもねすごく考えたんですけど、大王マントルも結局ね普通には売ってないですし、とりあえずっていう形でペトロの、純正のねオリジナルのマントル買っちゃいました。で、焚き火台ね買ったんですけども、有名なのかどうかわかんないですけどね、僕ね今までねいろいろどれにしようかなってすごく悩んでて、焚き火台と、そのグリル、炭火グリルを分けたいなっていうのがあって、直火でね鉄板を置いてバーってこう肉
プなんて焼くのもすごくいいなって思ったんですけど、やっぱりちょっとその普段使ってるスノーピークの、焚き火台 L ですね。あれね、めっちゃ重たいんですよ。で、あれはもう焚き火専用にしようかなっていうことで、今回ずっといろいろ探してて見つけたんですね。それまでいろいろ考えてたんですけども、例えばこれね、これがどこのだっけ、ソトウのデュアルグリル、これもねすごくいいんですよ。だけどねちょっと高い。実際僕のパイセンなんかもね使ってたんですけども、昔はそんなに高くなかったそうなんですよ。だけどすごく最近なんか高くなったみたいで、ちょっと値段もね、かなりいいお値段します。ということで、ちょっとこれは高すぎるな、あとちょっと重たいなっていうのもあってやめました。でそれから次はね、こちら。これはユニフレームのユニセラってやつなんですけどね、これもね自分のその会の人間、ココハナ会のメンバーからもねこれいいよみたいな感じで言ってもらったんですけど、ちょっとこれ洗うのが大変そうだなっていうので、却下、っていうことになりました。ほんで確かに実物見たんですけども、大きさもね今回買ったやつよりも若干小さめで、確かに作りはしっかりしてます。だけどねやっぱりもっと軽くてこう簡単に撤収できて、それで簡単に洗えると、もうすごく大事なことなんで、これも却下で、ずーっといろいろ考えてたこちら、スノーピークの焚き火台 M ですね。これはすごくオプションパーツもついててすごくいいです。ただめちゃ高いし重たいし、これするんだったらもう焚き火だけでいいかなっていうのが正直なところありました。でスターターセットってなるとね2万円以上しちゃうようなものなんで、ちょっとここまで必要あるかなっていうのがあったんですよね。その L も持ってるし、これプラスまた M をこいつを持ってさ、ほんでまたキャンプに行くっていうのもね、もう両手にもこんな重たいの持ってブラブラできんすわね。ちゅうことでこれもっていうことで今回、見つけました。じゃあちょっと見ます。見たいそう分かった。じゃあ見てもらいましょう。持ってる方もね結構いらっしゃると思うんですけどね、今日はねこちらのこれをね今回ねお店でたまたま見つけたんで、いろいろいじくり回してこれいいじゃねえかということで決めちゃいましたっていうのがこちら、じゃじゃん。わかりますユーコっていうところのフラットパックグリル&ファイヤーピットですね。これね写真だけじゃ分かんないんでいろいろご紹介したいなと思うんですけど、これなんともちろんその炭でお肉も焼けて、で後ろにも書いてますけど、こうやって焚き火もできる。焚き火なんてねほんとこれだと1人2人3人ぐらいは十分楽しめると思うんですよ。でちょっと開けてみます。これっすよ。ケースに入ってます。かっこいいでしょ。わかります？ちゃんとこの革のねパッチみたいなのついてるんですよ。これいいっすよね。しかもサイズもすごく大きくて細さもこんな感じ、薄いでしょ。それおまけにこのしっかりしたハンプの、収納ケースがついてるということで今回決めたんですけども、ちょっと開けてみましょうね。じゃあね開けてみようと思いますので、
こういう風になってますね。まず本体、これかっこいい。こんなねこうか、フラットパック、ユーコフラットパック。まあフラットパックって言って、ユーコって言ったらオイルランタンが確か有名だったですよね。まあ非常にクオリティの高いものです。で、あとはアミちゃん。アミちゃんはなんかね、別売りでもっと目がね、細いやつが出てるそうなんで、まあそれもいいんじゃないかなと思います。じゃあちょっと組み立ててみましょう。超簡単なんですよ。いいですか？いきますよ。こいつをまずヒュッとヒュッとヒュッと、はい、これ完成。どうよこれ、めっちゃ良くない？でこいつをここに入れるだけ、もう完成。こんな感じ。いいっしょ。かっこよくない？めっちゃかっこいいよね。なんかこんな感じで、ちゃんとねこう通気口もあるんですよね、両サイドにね。非常にいいです、コンパクトで。まあ、ただね、あんまり重たいものをドーンって、まあ、例えばダッチオーブンとかそういうものはね、あんまり置かない方がいいんじゃないかなと僕は思います。まあ僕は基本的にここに炭入れて、で網で肉を焼くっていうのはそこがメインなんでね、まあすごく大事なことですよね。こんな感じですね。でちゃんとこいつこれがあるんで、こう、まあ、網もちゃんとヒュッと取れると。これね。で、またこうつければいいんじゃないかなと思います。一緒に有効。じゃあこれね、またね、撤収も超簡単なんですよ。まあこれをとりあえずピュッてのっけて、であとはもう折りたたむだけで、これでこうやってこれで終わりね。で片付けもね、もう速攻っすよね。まあこの渋いこのケースにヒュッとまあ入れて、まあこいつをヒュッと簡単に収納できると。簡単に収納できます。こんな感じで、あとこいつ入れてしまえば終わりと。どうすか？どう？ユーコの焚き火台、まあ僕はグリルとして使うんですけどね。ということで、まあこういうやつ、まあもしね、まあなんか簡単にできて、簡単に撤収できて、軽くてっていうグリルね、お探しの方、ぜひともこれおすすめですので、ちょっとチェックしてみてください。まあ今からね、すごくキャンプの時期っていうことでね、すごくいい季節になってるんで、もう僕もね、すごく次のキャンプワクワクしてるんですよ。まあだからね、今回はこれのねご紹介ということでやってきました。やってきましたって言っちゃうやろ。ね、これをご紹介したことでね、見てもらいたいなということで、今回配信しております。それとね、あとねもう一つね、ちょっとね番外編じゃないけどね、ちょっとねもう一ついいものがあったんで、それもちょっと見てもらいたいなと思いますんで。じゃーん。これね、知ってる人はもう当然知ってる、アウトドアスパイスですね。堀西さんの堀西。昨日ねちょっとねパラパラっと牛肉牛にかけて食ってみたんですけど、まあうまいっす。めちゃめちゃうまい堀西。ただね、僕はね地元が
西寄りなんで黒瀬スパイスさん普通に行って買えるとこに住んでます。なのでね浮気しません。今回は堀西さん買ってみたんですけどこれもちろんめっちゃうまい。こうなんちゅうちょっとパラパラってかけるだけでねすごくこう肉の本来の味がこう引き出てきて引き立って、とても美味しいんですけど、だけどやっぱり黒瀬スパイスね黒瀬さんの、スパイスの方が僕は好きかなっていうところですね。正直な感想。これ嘘ついてもしょうがないんではっきり言いますけどとても黒瀬さんのスパイスが大好きなんで今回はねこれちょっとね試しにね買ってみたんですけども今後はまた黒瀬さんをひいきに、これからもキャンプで肉焼いて何をかけるってなったら黒瀬スパイスさんかなっていうところですね。ということでね今回ちょっと久々に、キャンプ道具久々にっていうか初めてキャンプの道具なんで紹介したのかな。久々に道具をね、購入したっていうことで、ご紹介してるんですけどこれからもねまた僕もいろいろいっぱいあるんで道具がねキャンプ好きの方なんでね見てもらえたら少しは参考になるんじゃないかなと思います。なので次また面白い、キャンプ道具それとこれは使えるよっていうような道具、特に火器類なんていうのはね賛否両論あるんですけど僕のお気に入りのねバーナーだったり、ランタンだったりその他諸々道具もごちゃごちゃありますので、その辺のご紹介もしていきたいなと思っております。それでは長くね見ていただいた方もいらっしゃると思うんですけどもね今日はこの辺で、お開きということでどうもありがとうございました。ユートのなんだっけなフラットピックグリル&ファイヤーピットっていうことで今日はご紹介させてもらいました。それではまた。